江戸川メディアラボがお届けします。チャンネル登録よろしくね。はい、どうもご視聴ありがとうございます。今回はですね、こちら渓谷の掲示板からのご紹介でございます。渓谷民、甘酒は日本の飲み物ですか、韓国のものだと思っていたのに、というですねスレッドがありましたので、ご紹介していきたいと思います。それではスレ主の過去を見てみましょう。くーちゃん、お願いします。甘酒は日本の飲み物ですか。日本のドラマに甘酒が出てきました。甘酒は湿気の別名ですが、もともと日本の飲み物だったのかもしれません。渓谷の伝統飲料だと思っていたのに。注釈、湿気は麦芽とお米と水で作られる渓谷の発酵飲料。はい、という書き込みだったんですけれども、それではですね、こちらに対して渓谷の反応を言ってみましょう。はい、それではですね、1人目。ありえないですね。プルコギが日本料理だという人もいるようです。聞いたことがない。湿気と甘酒は別物です。いろいろな人がいるものですね。ああ、日本のドラマを見ているのですね。日本とは何の関係もありません。それは酒粕で作るものなので完全に違います。湿気ではありません。日本の飲み物ではないですよ。日本のドラマを見て日本の飲み物かもしれないと思い込むなんて、こんなことを書くから投稿者は親日派なのかと思われますよね。渓谷では麦芽粉で作り、日本は麹で作るので湿気と味が違います。お米で作るという点だけは同じですね。徳島も自分たちの土地だと主張していたのに、今度は料理まで自分たちのものだと言い出すつもりなのでしょうか。刺身も私たちが広めたものだと思いますが、日本は恩をあだで返す集団だと痛感させられます。刺身も何、韓国起源なの。また日本人が無理な主張をしていますね。とにかく良さそうなものは全部自分たちのものだと言い張る中国人と何が違うのでしょうか。え、何、あ、何、日本人が湿気は日本起源だって言ってないだろ別に。私が住んでいた田舎では湿気は甘酒と呼んでいました。しかしそのドラマの甘酒が湿気に似ていたので、そんな考えをしたのかもしれません。調べてみると確かに違いますね。これ主かな。あ、韓国の地域によっては湿気っていうのは甘酒と呼ぶんだ。米で作った飲み物は渓谷だけでなく米の文化圏のほとんどにあるものだと聞いています。日本式の甘酒と湿気も似ていますが違いますし、地域でも湿気に似た飲み物を飲んでいますが、彼らは熱いお茶のように飲みます。私たちのものを大切にしてください。日本のドラマに米の飲み物が登場し、それが甘酒と訳されていたのを見た時、あれ、彼らがこう訳すのが正しいのか、私たちのものを自分たちのものだと言っているのではないかと考えるのが常識ではないでしょうか。あ、日本のドラマに甘酒が出てくる。甘酒が湿気なら湿気は私たちのものではなく日本のものなんだろうか。なぜこんな風に考えるのですか。私たちのものは私たちのものだと覚えておいてください。これはスレ主の知識が間違ってたね。納得がいきません。ある旅行番組では日本の料理だと言って味噌料理を紹介していましたが、私たちの伝統的な味噌です。まるで自分たちのもののように紹介して、最近では日本の人気店として肉料理の店を紹介していましたが、肉に味をつける日本の料理でもなく、精肉を焼いて食べるスタイルでした。しかも焼き毛も私たちの食堂のものとそっくりでした。本当に呆れます。寿司も私たちの国から伝わり変形したものです。起源は雑穀と魚を混ぜて発酵させたカレーのようなものです。正直日本という国自体が私たちの国の付録のようなものです。渓谷の学者は国に誇りを持たず自分たちの湿気はダメだと言っています。それが本当だろう。この文章の中にももともと日本の飲み物だったのでしょうかと書かれていますね。皆さん優しすぎます。日本に最初に麹や酒の作り方を伝えたのは百済の人だと日本の古事記という最古の歴史書に記録されています。楊国に存在するものですが、私たちが伝えたものなので私たちが先でしょう。私たちの歴史書には1480年の三河余力に初めて登場すると書かれていますが、これは現存する最古の料理書だからです。もっと古い料理書が発見されれば記録を確認できるかもしれません。この三河余力が発見されたのも最近の2000年清渓川の古本の山から偶然発見されたものです。ちなみにこの世で最初に麹を作ったのは四国です。日本や四国が私たちのものを自分たちのものだと主張するのは同じですね。全羅道の地域では甘酒と呼んでいました。見た目が似ているからそう思うかもしれませんが、実際に飲んでみるととても甘くて頭が痛くなります。私たちの湿気のように甘くてさっぱりした涼しげな味ではなく、甘くて重たい味です。
湿気の記事にどうしてユンソクヨルの話が出てくるのか分かりません。日本が出ると反射的に政治と結びつける人が多いですね。そんなに言いたくてたまらないのでしょうか。幼少期に食べた食品が大人になってから日本から伝わったものだと知ることが時々あります。もち米餅、せんべい菓子、えびせん。海外にお住まいですか？それならばそう思うこともあるでしょう。大韓民国で現在起こっていることは、光復節の夜明けに君が代を聞かせ訪韓するという岸田首相が通る可能性のある場所の徳島を片付け、徳島も東と西で分けて管理に入る。国家や愛国よりも真実が重要であるかもしれませんが、その真実は本当に真実でしょうか？本当に真実ですか？何それ、徳島を東と西で分けて管理に入るって、ここ分かんないね。とんでもないことを言う人がいますね。日本のドラマで徳島が日本の領土だと言ったら、ああそうなんだとでも言うのでしょうか。こんなゴミが政権を取るとみんな這い出てくるんですね。これがまさに植民地の弊害です。自ら奴隷になりたがる者たち。はい、というね意見でした。それではですね、こちらに対してチャットの反応いきたいと思います。おー、はい、じゃあ上から。お前らのマッコリとは違うのだよ。マッコリとは機嫌主張してたらいつか警告のものになるかもよ。いや、そんな飲み物じゃないよ。 WW 日本酒を作る時にできる酒粕を使うんですよ。もう原材料から違うのにどうしたら一緒になるんだよ。は、そっちの甘酒は湿気といって泥水みたいなやつじゃん。湿気ってサウナで飲むやつか。飲まずそうなやつ W。 え、サウナで飲むのそれ、湿気って。へえ。米麹で作るやつのが好き。酒粕のはちょっと苦手。批判してるやつがことごとく材料も違うことすら分かってない。ちゃんと調べてから連れ立てしろよ。疲れるわ。お前らこそめちゃくちゃな主張してると察しろよ。刺身をコチュジャンでは食わないよ。同じ名前だから自分のものって、うつ量締めの竹島と同じやん。飲食物って記憶の中で誰が作ってくれたか、誰と食べたかが重要なのでは。それ以外を主張するのは食べる思い出には興味がないんですね。夏は冷たい甘酒あるね。あれね、青い缶のあるよね。お前等が主張しているものは併合後に入ってきた日本の文化。飲んだことない。冷やして飲む甘酒飲んだことない。甘酒とは違うけど、熊本の正月に飲む酒に明石という甘い酒がありますけど、あれのパクリかな。慣れ寿司の起源は東南アジアだわ。ちゃんと調べろ。渓谷の学者は国に誇りを持たずって事実を知ってるからだんまりなのがわからないのかね。かっこ笑い。漢字を使用しないんじゃなかったっけ。発音が甘酒なのかな。ね、単語が不足してるような感じがするよね。まあた嘘ばかり。こういう嘘が本当に蔓延してるんだな。検索したらすぐわかることが平気で嘘で上書きされてるとか。ボキャブラリーがね。今の渓谷の人で過去の資料を判読できる知識人はどの程度いるのですか。政治家が嘘でペラメ以前に民間人同士が無理ならファンタジーがこんな広がってるって、大学行かないと生きていけないような国の実態がこれって。併合時に日本から文化が渡っただけで、お前らに文化はほぼねえよ。はい、ということでね、それではこれで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録評価ぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまた。